なんか進めるけど、お、なんかある。あー、金消し的な感じ？おっす、おっすー。忘れないで、大人になっても。続き、いきます。マイクロペーサー、どうぞよろしく。さあ、いきなり未来の自分が出てきたわけですけど、これ、あ、ん、あれ、これで未来に行くわけじゃなくて、まだ違うのか、あ、っていうか、妹 Y、 未来 Y、一回戻るのかい？うんふん。にゃーにゃー猫はまだいる。おっさんもまだいる。妹知りませんか？工事中だからよそに行って遊びなさい。それから渡り廊下あるけど行ってみるんじゃないぞ。同じこと言うてるね。妹がどっか行っちゃったよ。次回どうすんだ、ここから。あ、いるよ。暗くなってきちゃったね。そろそろ母さんとの待ち合わせの時間だな。駅で待ち合わせだよね。うん、じゃあ行こうか。小学2年生がそんなスタスタ行くな。お、あー、またしても。また未来が見えるのかい？ん？ん？ピンポーン。まもなく電車が参ります。黄色い線の内側に下がって。ん？ピンポーン。まもなく、もう一回。ん？え？何？キャー言うてで。まさか、まさか、あ、え、え、お、お、聞こえたの、ここまで。なんだ今のは。うせやん。ああ、人いっぱい出てきた。ちょっとねえ坊や、鏡神社ってここで合ってるかしら。あら、よかったわ。何しろ33年ぶりだから。おばさんね、人に会いに来たのよ。でもね、分かってるの、会えるわけがないってことは。だってそもそも約束だってしてないんだもの。変な話でしょ。おかんの友達ってことかな。じゃあ知ってる坊や。あ、前、あ、前言った、前言ったよ。おばあちゃん、おばあちゃん、それ前言ったよ。あ、いや、ちょっと違う。もうすっかり足が悪くなって、とても上まで登れなくなってしまったけれどね。あ、コイン2枚。あ、またコインは毎回出てくんのか。うん、どうした坊や。何、道にもやった。まあ無理もない。似たような、ああ、こいつまた同じこと言ってるわ。はいはい、分かってます。車走ってないけどな。止まってるだけやけどな。それも前言ったな。まさかあの電話が偽物の孫だったとは。世の中どうなっとるんじゃ。よかったな、オレオレ詐欺引っかからなくて済んだな。ちょっと待って、あ、占いのおっさん、占っていくか。なんか新しいこと、特にコインぐらいしか増えてないね。コインについて聞いた。あ、どこかで使えるかもしれんにゃ。なあ、しっかりと集めてかなあかんね。というかさっきのキャーは、え、暑すぎる。もう夕方なのにヘルメットの中が無意識なよ。あ、毛が抜けてきた。そ
そんな急に抜けるかい。ちょっとちょっと、ここまだ一丁目、まだ隠れんぼしてんのお前。いつ探しに来るのかな。忘れられた。あー、いじめられてんちゃうお前。急がなきゃ、塾に遅れちゃう。忙しいな、早く大人になって気楽なサラリーマンになりたいよ。大した男の子やなお前。暗くなり始めた頃が危ないんだ。確かにね、まだ目が慣れてなかったりするからね。やっぱ聞くわ、ソロング系はコスパ最高だわ、最高だわ。自分の店の商品飲むの。ああダメだこいつ。ちょっと、お、夏はいいな、仕事終わっても明るいもんな。明日こそちゃんと仕事しようかな。俺結構仕事終わった時にまだ明るいとあれってなるタイプやけど。いらっしゃいませ、新作めっちゃフラッペいかがですか。やっぱ貨幣だよね。あ、ここにもまたコインあんのか。ああよかったよかった。マップごとにちゃんと見なあかんってことね。しっかり拾っていくわ。だからここにもマップ一箇所どっかにある。そう思うと探さなきゃいけないって、そっちばっかりやっちゃうな。あ、見つけた、すぐでした。あれあれ同じ人ですか。お、ポチ見つかったやん。わしは何をダメだ、そもそもやばい。ジジやばい。ちょっと待って、あれ、あのキャーってのは夢やったってことかい。いやでも妹いいひんぞまだ。あ、いや、あ、いた、あれどこにいた妹。おかえり二人とも、ただいま。あ、どうだった、入れさえ。そうね、久しぶりに思い出してきたわ、いろんなこと。何のお辞儀。そっか、今日はお兄ちゃんと何時だの。未来言っちゃいけないの。あわわわわわ。まあいいか、いいの、じゃあ帰りましょうね。ちょっと待って、どうすんのこっから。どうしたの湊斗、なんだか元気ないわね。そんなことないよ。そうならいいけど。ごほごほ、大丈夫かよ。おかん、おかん自販機。ん、僕は今日起きたことを思い返していた。いろんなことが起こりすぎて頭を整理しなくっちゃ。まずここはなんて町だっけ。猪鹿町。鏡町です。そう鏡町だ。昔母さんと父さんがいた町。そう父さんだ、未来と一緒に探したけど。電話番号を聞いた。どんな記憶やね、なくなってました。信じられないけど、でもきっと本当だよな、だってお墓もあったんだもん。そうだお墓だ、あそこで僕は何をもらったんだっけ。ノート。そうノート、七不思議ノート。あのノートを読んで僕は神社に行ったんだ。そして全く信じられないけど、僕がそこで頼まれたのは未来を変えてくれ。確かにそう言われた。過去に行って未来を変えてくれって、変な夢を見たな。夢なんだよなあれ。そう夢、僕にはずっと気になってることがあるんだ。近頃何度も見るようになった夢、とうとう起きてる時にまで。あの夢はきっと普通の夢じゃないんだ。だって見えるはずのないものが見えているから。つまりそれは、まだ見てないことじゃない。まだ見ていない出来事。そうだ、確かに僕はまだ知らないはずのことを先に夢で見ていた。そんなバカなことが。
あるはずない。でも。ピンポン。あ。やばいぞ。でもあいつ、言ってたよな。未来を変えてくれって。自分のことあいつ呼ばわりしてる。お、妹が。じゃん。まだ見ていない出来事。未来を変えろ。つまり、未来。未来のことが。そう。妹の名前は未来だよ。兄ちゃん。ん？てんてん。私なんだ。気持ち悪く。ダメだ。頭が痛くなってきたぞ。おい、みなと。みなと、大丈夫か？うう。え、ちょっと。ピンポーン。やばいぞ。黄色い線の内側に下がって。え？そうだ。それから最後に何か言われた気がするぞ。なんだっけな、ちょっと気になったんだ。妹から目を離すな。あ、妹から目を離すなよ。大丈夫？ピンポーン。キャーっていうあれはやっぱ未来が見えたのか。おーっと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 、おい！あ、大丈夫よね。いや、忘れないでじゃなくて。あれ、選択肢間違ってたら、引かれたりとかするんかな。しばらく何が起きたのかわからなかった。耳がキーンとなって頭がしびれたみたいだった。誰かが悲鳴を上げている。だいぶ時間がかかった気がする。それが母さんの声だと気づくまで。ああ、キャーって言ってたのはおかんってことか。あ。よし。うえん、うえん。助かった。多分。おい、君、大丈夫か？おじいさん、怪我はないみたいだな。その子は妹かい？本当に危ないところだった。よく助けたな、君。僕が、助けた。お母さん、未来、大丈夫なの？怪我はないの？未来、どうしたの？顔色が、なんだか目が回るよ。そんな、まだ症状は寺行って、お医者様にも言われたばかりなのに。妹の病気なんやろう。未来にも僕にも怪我はないと分かると母さんはその場にへたり込んだ。僕はそれを見ていたけど、なんだか映画を見ているような気分だった。気がつくと手のひらにびっしょり汗をかいていた。ん？この攻撃はさっき見たものだ。そうだ。そうでなければとっさには動けなかった。もう間違いない。信じられないけど、僕が見ていたあの夢は。予知夢ですか？ん？その気になったらぜひ見てほしい。君が持っているそのノートの最後のページ。それを読んでその気になったならもう一度ここに来てほしい。楽しみに待っているよ。ただし急いでくれ。この船が掘り出されてしまったらチャンスはもうないんだ。ああ、結構、子供港に委ねっぱなしだったのね。読まへんかったらどうするつもりだったの？僕は震える手でようやくカバンからあのノートを取り出した。そんなことしてる場合じゃない。そんなことは分かっていた。でも見ずにはいられなかった。紙を一枚めくるのがこんなに大変だと思ったことはなかった。氷みたいになった指先でようやくページをめくると、そこにはこう書いてあった。なになに？うわぁ、怖ぁ。もう気づいているだろう。君には未来を見る力がある。その力で救うんだ、君の家族を。怖えわ。口で言っとけよ、あの時。ノートの最後にそんなこと書くな。気がつくと僕は駆け出していた。誰かが呼び止める声を聞いた気がするけど、もうそんなこと気にならなかった。おかんとかが止めてきたんかな。目指す先はもちろんあそこ。急がなくちゃ、早く行かないと。掘り出される前に行きます。これでじゃあ33年前に戻るんかな。ああ、すっかり夜。警官いるよ。こんにちは。
ここは立ち入り禁止だよ。なんだか変なものが見つかったらしくてね。今見つかったんや。もしかしたら爆弾かもしれないぞ。わっはっは。滑ってるぞ。さあ君も危ないからあっちに行ってなさい。困ったな。なんとかしてあそこを通らないと。ここにもまたコインとかある。こんにちは。あ、すり抜けられん。あ、同じこと言ってる。2回目も笑ってるこいつ。子供だわしもええとこやぞ。こっちは？こら、もう夜だぞ。子供は家に帰りなさい。な、なんかあったんですか？ん？どうして？君何か知って？お、無線からなんか。至急応援。こちら高橋、了解。さあ、あっちに行った行った。あーはん。あ、ありがとう。コイン見つかったわ。ここにはもうない。で、やることが、警官が行く先を塞いでいる。どうにかして彼らを出し抜いて奥に進めないだろうか。普通にこっちから行けんじゃないの？なんかこのカメラワークがすげえ気になるんだけどな。はぁ。出し抜く方法。こちら高橋って言ってたけど。ん？あ、まだいたのか。あ、そうだ。ふんふん。あっちにいたおまわりさんが呼んでましたよ。ん？すぐに来てくれって、僕頼まれちゃって。ダメか。あっちのおまわりさんって一体誰のことだい？あ、なるほど。へへ、嘘ですってある。高橋さんです。高橋さんが、なんだろうな。いや、待てよ。おかしいぞ。君その話、本当？おまわりさん、こっちに来てください。ん？なんだ？早く、早く。誰？何事だ？あれ？高橋で会ってたはずやけど。助かった。さあ、今のうち。あれ？高橋じゃなかったっけ？でも一体、今の声は誰だったんだろう。ほんまやな。あー、またしても。よチーム、困った。来ました？ん？いい機会かもね。そういえば。ん？みなと、よく聞いてちょうだい。なに？ん？もう治らないの？未来の病気。未来どこ行ったん？何言ってるの？そのために検査したんでしょ？僕と母さんの骨髄。え？骨髄？何？白血病的なやつ？ダメだったの？そんな。みなと。あのね。おかんの病気も気になるけどさ。下法まで言った。母さん、大丈夫？どうしたの？震えてるよ。ん？ねえ、湊、約束してくれる？あなただけは母さんを置いていかないって。いや、逆やろ、逆。母さんを一人にしないって。いや、だから逆やろ。湊のために母さんは頑張るよって。母さん、ちょっとなんか弱音になってますな。おかん魂もっと見せてくれ。ん？またこの夢。え？どういうこと？なんか変なタイミングで予知も入ってきたね。とりあえず行くよ。帰ってきたぞ。光ってるぞ。ここにコインはあるんかい。ここにコインあるんかい。探させるんかい、この状況で。コイン。コインはどこ？
あったー。よかったー。で、調べる。びっくり。はは、お前は港って書いてるけど何この音楽来てくれたね。来てくれると思っていたよ。覚悟を決めた目をしているね。わかるよ。だってあなたは僕だからですか。そうだ。どうだい、少しは信じる気になったんじゃないか、私の話。いや、それよりも自分の力を。ああ、見たのだろう、未来を。そして信じてくれた。私の話が本当だと。自分が家族を救えるのだと。教えてよ、あの夢。未来の病気はやっぱり君の見た夢の通りだよ。あの病気はもう治せない。骨髄移植以外の方法ではね。母さんはダメだった、適合しなかった。それに僕も。ああ、じゃあ父さんがいればみたいな話。私は君が何を考えて父さんを探していたのかもよく知っている。なるほどね。兄弟が一番適合する確率が高かったんだ。それなのに僕はこんな時に役に立てないなんて。兄ちゃんなのに。兄ちゃん。だから最後の肉親を、父さんを探していた。ドナーになり得る残りわずかな可能性にかけて。あー、すごいな、小学5年生にして。しかし両親が適合する確率は。知ってるよ、兄弟よりもずっと低いんだ。その通り。だからって諦めるわけにはいかないじゃないか。少しでも可能性があるならさ。そうか、強いんだな君は。すまない、どうやら無駄な長話をしてしまったようだね。はいしか選べない。覚悟はできたんです。てんてん、いいかい、今から君はこの船の力で33年前の過去の世界へ行く。そこで君にはある出来事を止めてほしい。うん、ある出来事。何を止めればいいの？それは言えない。言えば実現できなくなる。ほう。そっか。そういうものなんだね。見込みが早い。しかしこれだけは言える。無事に目的を達成できれば、君の見た不幸な未来を訪れない。私と君の共通の願い、大切な家族を取り戻せる。そう言われても一体どうしたら。心配するな、あのノートの指示に従えばいい。ノート？七不思議ノートのこと？そうだ、あのノートに書いてある謎を解くんだ。なんでや。そうすれば必ずたどり着ける、真実に。なーに。そうだ、それから、誰だっけ？のぞみ？ん？のぞみっていう女の子を探し出すんだね。え、そんな話してたっけ？そうだ。やってみるよ。よくわからないけど。それから最後に、もう一つだけ教えてよ。なんだ？僕は。あ、僕は帰って来られるの？過去の世界から無事に。お？君が過去にいられる時間は72時間だけ。3日。それを過ぎると戻ってくる。そう、セットされている。それがタイムリミットなんで。72時間。そうだ、3日間ってことだよね。そう、3日で型をつけるんだ。ああ、わかった。それから最後に一つ忠告しておくことがある。何？妹から目を離すなよ。あ、違ったこうして僕の冒険を幕を開けたんだ。信じられないって、僕もさ。でもこれからだったんだ、本当に信じられないことが起きるのは。俺はどこ？
やあ君か。待っていたよ。え？ん？もう一人誰かと喋ってた、あいつ。第三章エンド。第四章。見知らぬ町。お、あれ？もう、過去に来たのかい？あれ？ああ、めっちゃ神社。気がついた？男の子。ん？ん？君なんでこんなところに寝てたの？大丈夫？寝てたのか？わははん。ここはどこ？風間くんみたいな服着てるやつがいるね。そうか、ここは。どうしたの？そんなに慌てちゃって。いや、ごめん。なんでもないんだ。うんふん。あのさ、君、ちょっと聞きたいんだけど。今日って何年から？あなた何を言って？しまったぞ。え、しまれたかな？まあそんなこと聞くやつおらんもんな。ごめん、僕ちょっと急がなくちゃ。あ、ちょっと待ってよ。あれ、あの子何か落としていったみたい。何落としちゃったんやろ。これはの、あ、ノート落としたの？バサッて音すると思うけど。あの子なんだか様子がおかしかったね。そうね。もしかするとあの子。いや、まさかね。どういうこと？何だったんだろう。まあ、いっか。あっこ。じゃあ、また後でね。倉庫の方は今は虎徹が見張ってる。独特な名前。あだ名かい？うん、わかった。ああ。怪しいわ、あの様子。ここがどこだかわからないって感じだったもん。今は何年かだなんて、あの子まさか。小学生よね。女の子よね。ふう、危なかった。危うく正体がバレるかと思った。忘れるところだったよ。大事なことを言われていたの。なんて言われたの、最後。お、教えてくれる。72時間。うん。ここの最後で、なんか言われんやんな。わかった。忠告しておくことがある。何？絶対に正体を知られてはいけない。もし知られたら、何もかも台無しになると思え。なるほど。そういうことか。まあでも信じてくれるやついるか？未来から来ましたって言って。子供やったらありえんのか？気をつけなくっちゃ。過去のでもそうよな。おとんとおかんに会うかもしれんやんな。ああ、なんかレトロな、また車。あれ？コンビニがなくなってる。いや、違うぞ。なくなったんじゃなくてまだできてないんだ。ここは本当に過去の世界なのか。少し歩き回ってみよう。あー、これでようやく過去に来たわけですな。大丈夫かな。もし迷子にでもなったら、また交番のお世話にならないといけなくなっちゃうしな。そうだ、地図。父さんがくれたっていうあの古い地図ってもしかして。いやー、でもそうなってくると父さんは俺が過去に戻ってくるってことを知ってたんか？これから先、プラスを押すと地図を見ることができます。行き先がわからなくなったらヒントとして使ってください。道路や交番にいるおまわりさんにも道案内をしてくれますので参考にしてください。なんとか役に立つかな、これ。この地図、なんでこんなに下手くそなんだろう。子供の頃に、おとんが描いたやつってことか。ああ。ああ。そろそろ毛でも切るかな。これは開発者が狙ったボケやな。お前毛ないやんけって言わせたんやな。なんだ、ああ、井戸みたいなあるで。ああ、裏路地行ける。ちょっ
と、おう、おほん、こんにちは。あー、ガチャガチャです。昼から入るお風呂が一番だって父さんが言ってたよ。銭湯ね、お風呂屋さんだ。ここは前にも見たような。うん、なんだか小綺麗になったような気もするけど、まあかっこやもんね。あれ、なんだこれ。10円玉。まあこれは別にね、今も変わらず。なんだ10円玉か、拾っとくか。交番持ってかなあかんよ。10円玉を見つけましたね。これから先街中の様々な場所でコレクションを見つけることがあります。意外な場所に意外なものが隠されていることもありますので、調べるしてみましょう。お話の本筋とは関係ありませんが、全制覇目指してみてね、だそうです。銭湯か、お金がないと入れないよな。ちょっと道路脇に草っぽいの生えてますけど。あ、チュルリーン。わー、おかん。あー、10円分換金できるやつ。なんだこれ。ナポリタン、ナポリタン。あー、レトロな、そういうアイテムがいっぱい出てくるんやね。すごいね。コインもまだある。ここは本当に33年前の世界なのか。あらららら、こんにちは。鏡神社では昔からずっと荒はばき彗星に祈りを捧げる風習があるらしい。わしのばあさんから聞いたというから、随分と古い習わしみたいじゃぞ。ちょっと声に力入れすぎて話入ってこへんわ。あら、これもしかして若かりしおばあちゃんかい。何見てるの坊や。いや別に、すいません。ぽいな、このおばさん。親切だったあのおばあさん似てる。33年前なんだね。とりあえずいろいろ見て回ったらいいかな。月刊まあボリューム3。33年前とは言うてるけど、今ほんまにこれ何年なんかな。いや、ええわ、長島さんまだ若かりし頃なんやんな、おじさん。あ、学生か。もうすぐ彗星がやってくるね。荒はばき彗星というのは実は俗名、本当の学名はC1917X1。 めんどくさ。今回の接近では軌道が計算と微妙に異なっていることが話題。この話面白くない？とりあえずいろいろ歩き回ったらいいかな。なんかおってるで。うわ、拾えない。スタート的なものを押すと地図が見れて、前より奥に行けるようになってってことなんかな。まずはちょっと今まで通ってきた方から行こうか。仕事仕事、今日も頑張らなきゃな。まだ子供も小さいしな。頑張ってください。あ、コインありがとう。路面のラーメン屋さん、おでん。こんなのももう見なくなったよね。どうした坊や、迷子かい。ここは鏡町の2丁目だ。ちょうど町の真ん中あたりだな。あっちに行くと神社や墓地、こっちに行くと3丁目。あ、ちょっとルートも違うのか。そっちのに行くと1丁目だ。3丁目の方には学校やら駄菓子屋やらあるぞ。1丁目の方には駅があるな。ちょっと道の感じも違うってこと？
今はこれ何年でっか、それが分かるようなものはないんでっか。いい写真だな、やっぱりいいな家族の写真は。僕もいつかきっと写真屋さんとかも、もうまあここ10年ぐらいでなくなったよね結構ね。あなただっていつか撮れるわよ。そうよ、きっと案外身近なところに。あらやだ私ったら。で仲良くせよ。おー、あら懐かしい。撮れるんです映るんですのところをパクってるってことね。へー、交番。どうしたんだね君、道に迷った。仕方ないな、本館が教えてやろう。あーもう先聞いたこの辺。あー分かった分かった、うん、オッケーオッケーオッケー似たような道ばかりだからな。ん？交番だ。ここは前と同じ場所。でもなんだか古臭いような。建て替えたってことかい？そうだ。あの子、のぞみを探さないと。交番で聞いたら見つかるかな。のぞみって誰だ？何かな？のぞみっていう女の子を探してるんですが。のぞみちゃん、迷子ということかな？そうじゃないんですか？いくつぐらいの子かな。聞いてた？特徴は？髪型とか服装とか。いや今すぐの話じゃないんだな。ん？どうした？知らないんです君なぜ知らない女の子を探しているのかね。なんか嫌な展開やな。少し奥で話を聞かせてもらえるかな。まずは住所と名前を。あ、なんでもないです、勘違いでした、失礼します。むむって言われたよ。むやみに人探しなんかするもんじゃないな。あー、どうやって探したらいいんでしょうな。あー、郵便局も違うね前と。コイン、コインはいっぱいあるのかい。ここにはもうない。あー、これ酒屋さんかな。ここは鏡町、変わった名前だろ。二丁目にある鏡神社の方が町の名前より古くかららしいよ。へえ。だとすると鏡って何のことなんだろうね。おじいちゃん、本屋さん、鳥屋書店。大丈夫？あ、なんじゃこら。大予言、あの人の大予言。エロ絵って書いてる。でもノストラダムスのお話かい。いやー、こんな本屋さん昔はね、エロ本ばっか扱ってる本屋さんとかあったよね。ん？ん？タバコ。あの赤いのって電話かな、教科書で見たような気がする。電話、そうか、さっきの10円玉があるが電話ができるかもしれないぞ。母さんの携帯にかけてみればここがどこなのかわかるかも。公衆電話のピンク色のやつみたいな、あれ。どうやって使うんだこれ。あ、説明書いてありゃ。絶対かからへんでチラシの裏に090の、いや絶対無理やろ。お客様がおかけになった電話番号は現在使われておりません。そろそろや。はてなってならへんやろ。お前意外と頭弱いのか。ここはやっぱり違う世界なのか。33年前、本当なのかな。いやもうこれは信じるしかないでしょう。これからどうしようかな。駅の方にでも行ってみようかな。もっと人が集まる場所なら何かわかるかもしれない。ああ、借り上げてる、もしかして。どれを買おうかな、悩んじゃうな。せっかくもらったお小遣いだもん。わあ、緑色じゃないっていうのがまたレアよね。はあはん、これまたガシャポン。とりあえずフラフラする感じなのかな。ここは
微妙にさっきとは違う。おい坊や、まさしくん遊ぼう言うてたな、そんなあ、ねえ君君、ん？なんかパーマのやつ来た。鏡神社ってこかな。あ、あっちの方です。ごめんなさい、よく知らないんです。大人に聞けよなこいつ近所の子じゃなかったのかな。はい、じゃあ君も彗星を見に来たのかな。私も隣の町から来たんだ。神社からよく見えるって聞いて楽しみだな。彗星？荒葉木彗星よ。もちろん知ってるでしょ。このチャンスを逃したら次は33年後だからね。もうおばさんだもんね。2020年なんてさ。あーん？ってことは33年前やから1987年ってことか。今てれん、やっぱり2020年ですかね、33年後って。あれ計算間違った。87年、33を足すから大丈夫、当てるよ。やだ、やっぱ合ってるじゃん。もうお姉さんをからかっちゃダメだぞ。87年、昭和62年か。ああ、やっぱりそうなんだ。ここは過去の世界なんだ。荒葉木彗星、この時代でも来てるんだ。ちょうど33年周期だもんな。ああ、あれ、そういえば、あのノートにも彗星について何か書いてなかったっけ？見てみよう。ノート、ノート。書いてた？ない！あ、そっか、ノート落とした。今気づいた。一体どこで？あの神社かも。行ってみなくちゃ。あー、バタバタ。あー、1987年の世界に来たんですね。いやー、いやー、あ、いいね、こういうスーパー。こういうスーパーっていうか、昔はあったのになくなったスーパーとかいっぱいあるもんな。今日は何を作ろうかしら。毎日献立考えるのも大変だわ。ダーリン喜んでくれるかしら。ダーリン持ってけだろ。もう懐かしいな、そんな言い方。今日は大根が大特価だ。あー、クリーニングシン、見てくれ、念願の店を始めたんだ。これからはスーツの時代だからな。絶対に成功してみせるぞ。借金なんか怖くないさ。事業立ち上げたて。ここにもコインはあるのよね。あーあー、あ、コイン。ここの路面電車のところはそんなに変わった様子ないけど、スーパーともや。ああ、誰かいますか？いるね。あ、また占いのおっさんいるやん。うひょー、楽しい、超楽しい。永久に夏休みならいいのにね。あ、ちょうちょだ。夏休みなのね、今。わー、四角いライター。あー、あ、こっちに行ける。あ、こことつながるのか。なるほど。ほな神社に行くのかな。やることはとりあえず落としたノートを回収しに行けという感じですな。あー、1987年の世界でございます。ちょっと神社ほっといてもうちょっと散歩します。わー、閉店してるせっかくお小遣い貯めたのに。おもちゃ屋さん閉まってんの？あ、ヤンキーか。パンチパーマかお前は。なんだかこの辺は随分と田舎っぽいな。なんだか故郷を思い出すよ。あ、学校が見えてる。あーん、コイン。
あ、なんだ。おお、ケロットな古い薬。いや、この漢字俺もさすがにちょっとわからんけど。いくらちっちゃい頃の記憶でも、薬なんてのはもう親に飲まされただけやかったからな。わあ、ブラウン管テレビ。ブラウン管のテレビさ、ファミコンとかつなげんの大変やったよね。むしろこれガチャガチャタイプのまだリモコンとかない時代のやつやな。あ、コイン。これからはパソコンの時代だよ。冷蔵庫だのラジカセだの売ってる場合じゃないんだ。おー、すごい、やるやん。木の下電気やるやん。あ、オダンダって書いてる。サザミモータース、ホンダのロゴっぽいけど。バイクかっけー。いや、この時代はバイクとかみんな乗ってたやろな。どうじゃ、占っていくか。ええわ、特に大丈夫だよ。ちょっと待って、いろいろ。コインはない。のぞみってさ、あ、出てこないか。謎もなんかいろいろ。銭湯には死体が隠されている。全部夜になんかせえみたいな感じなんかな。これを七不思議を解けって言ってたよね。あ、なんかいろいろ解決してる。謎の声。これいっぱいいろいろあるけど、攻略どうするかとかでエンディング変わったりとかするんかな。あーはん、おばあちゃんの部屋のテレビ俺こんなんやったわ。この学校がある場所にはな、昔そりゃ大きな立派なお屋敷が、あー、ここにあったんや。時渡りさん、なんじゃ知っとるのか。若いのに関心じゃの。高見小学校、駄菓子あるよ。学校は入れない。現在地的にはこの先にまだ行けるね。お前も混ざりたいのか。え、麺粉知らない。麺粉懐かしいな。お前外国から来たのか。俺ちっちゃい頃麺粉やってたけどさ、麺粉の面白さがいまいち俺わからんかったんやけどさ、パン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 投げまくって疲れるだけやったんやけどな。お前それ反則だぞ。セロテープで巻いてやるだろ。ああクックック、今日も大勝利だぜ。もうイカサマしてる子供がいる。うわ、うわー、これは10円ゲーム機。ゲームセンターに行ったらたまーに置いてるよね、古いのレトロな。あの鼻のあたり毎朝犬がおしっこしてる。やばいな、蜜吸える花とかあったね。蜜を吸うと甘いんだぜ、チューチュー。もう実家の向かいの家の花とか吸いまくって怒られた記憶あるわ。はいよ、行ってらっしゃい。なんだい、冷やかしはお断りだよ。あ、何も触れんか。お、あ、これはでも結構長いく今でも残ってんじゃない、このじゃんけんゲームは。じゃんけんポン、あいかでしょ、ズカーのやつでしょ。あんたどういう趣味してるのよ。あんなの単なるバカじゃないの。何してんの。委員長派。あれ、あ、お姉様っぽ。
女の子が女の子に惚れてるのかい？あの子はどう？ほら、お風呂屋の子。お風呂屋の子、結構ワイルドじゃない？ん？お姉様はつってもな、でもこいつは。女の子は、違いますな、また。あー、ルービックキューブ。流行ってたよね。あー野球のチップス、プロ野球チップスね。集めまくってたわ。でも俺集めたの小学校高学年中学年やから、まあでもそっか、これ以上こっちにはいけない。この港と同い年ぐらいの時に確かに一番集めたんかな、プロ野球チップス。でもハイパーヨーヨーとかポケモンとかそんなんもあったからな。あー、こんな感じか。あー、まああんまり喋りすぎるとなんか俺の年齢がバレちゃいそうやけどまあとりあえず1987年は全然生まれておりますわ。んなら、ちょっと今回は街ブラ会っていう感じにして、次またちょっと待って、この路地裏ちょっと行ってみよう。別に路地裏は今の時代でもあるっちゃあるけど、でも行けねえんだな今はな。はあ、戻ってくるね。カメラワークが変わるだけだね。オッケー。んーなら、あとはこっち行ってないんだっけな俺。あ、墓地か。お、誰かいるよ。いるわけないじゃん、土のなんか、土の子なんか、男ってバカばっかりね。お前ら探してんのか、土の子を。絶対見つけてやるぞ。墓地で探すな。土の子ブームね。これが、あ、調べれた。あら、なんか、エロ本っぽいの。グラビア雑誌みたいな。平凡パチン。パンチね。あー、なんで墓地から出てくるの？なんだこれ。小結び。ワンカップ小結び。大関ではない。急に話しかけるなよ。手におしっこ、おい、立ちションすんな。やべえ奴らがいるなぁ。あっちは？あ。なんか進めるけど、お、なんかある。あー。金消し的な感じ超人的な消しゴム。いやー、金消しはねー、俺のちょっと上の世代なのよね流行ってたのは。びっくりマンチョコとかも。だから俺のお兄ちゃんとか友達のお兄ちゃんとかがよく集めてた感じやね。ってことで、ただのブラブラ会でした。1987年、そんな世界にやってきたわけですが、この続きはまた次回プレイしていきたいと思います。それではまた、よろしくどうぞ。